中学生男子組手の部には外国人選手を含む54名がエントリーした。赤は鹿児島県本部日向平道場所属の鮫島武史、そして白は静岡支部所属の石川優太。両者一歩も譲らず粘りのある決勝戦を見せてくれた。先取り一本の結果、中学生男子組手の部は鮫島武史が優勝。これで中学生の部は男女ともに鹿児島県本部日向平道場が栄冠を勝ち取った。